異世界チート魔術師、星1。ヒロインの幼馴染みの JK と一緒に異世界に転移させられたイキリの高校生のオスが主人公の漫画。この漫画は鉄頭鉄尾、主人公のイキリくんが活躍するようにシナリオが作られており、この作家の願望だったり黒い欲望がとてもよく出ており、ディモールとベネ。主に承認欲求を満たされたい、必要とされたい、という感じの。不良界でも結構有名で喧嘩とかでも大してビビることはまずなく、不良なのでバイクもヘルメット被らないで乗る。パンチングマシンでは100とか普通に出す身体能力を持つ。FF は投資でやってる熟練者。弟にマジの殺気を向けてくる姉がいる。FF 以外では 2D 格闘ゲームのギルティギアをプレイしており、ソルズ界で、因縁のあるキャラは界。みたいな感じがとても微笑ましく生温かい気持ちになる。内容は異世界に転移したら、ヒロインは4属性魔法を使えるクソ強チートでした。主人公は無属性魔法という使えないクズ魔導士だけど魔力無限だからクソ強いよねみたいなノリで。ヒロインがもうダメこれ以上は戦えないみたいになったら、お前を鍛えるために俺は使えていたがボは俺に任せろって立てきた、これで勝つるみたいな展開をしつつ実は最強魔術師である精霊魔術師でしたという感じの漫画。全体的にとても微笑ましく読んでてあんこがほっこりする大変情緒的な、これぞなろう系、こういう自分のためだけに作られた尖った作品が読みたかったんですよという感じのある意味すげーとても面白い漫画。